問3、電線の接触不良により接続点の接触抵抗が 0.2 オームとなったこの電線に10アンペアの電流が流れると接続点から1時間に発生する熱量キロジュールはただし接続抵抗の値は変化しないものとする。72、144、288、576。シンキングタイム。正解は「い」になります。こんな感じで回答できたら合格できそうな気がします。